週末の歌で、あの、うん、有名で六段の調べて、お正月ジャパニーズ、なんや、ニューイヤー、何年聴いてますか、それ。こと、うん、子供の時、10年か15年。わあ、すごい。ほいで、俺っきり弾いてなかったんけど、外人さんいっぱい出るようになったら、うん、納屋に入っとったことをみんな帯てきて弾いたら、外人さんにいいよちゅうし、ほんなら私も遊べるし、いいなと思って、ほいで弾くようになった。ほいで、ほんとに外人さん、あの日本らしいって言って喜ばれる。ほいで、あの弾いてもらってもいいね、体験もできる。ほい、で桜教えて、ほいでこっちで編曲弾くと二人で合わせたりできる。すごいです。やる気あったら教えてあげますよ。結構難しそうだから。こんなことね、簡単や。すごい、音が素晴らしいね。いいかね、あのこのことで弾けるようになっとる、桜咲く、でもいつもこういう大きさなの？この大きさなんや。だからあの普段抱いとくと邪魔になるやろ、だから大変だ。持って歩くのも大変やしね、持ち運びもね、ちっちゃいもんでないから。こうやって音も一回一回違うから合わさんないし、私ら合わせれんもんで琴屋さん呼んでしてもらっとく、お客さんに聞いてもらうのに音程狂っとったらダメやろ、だから琴屋さん呼んで一回一回あの何回か週に1回ぐらい、あの調律してもらって、週に1回？こんなもんでいいわ。でお客さんいろうと触るやろ、ここに置いとって、置いたら狂うげて、置いたらまあこんながはちょっこり直せばいいから自分でできる、大々的に狂わいたらわからんがんな。どうもありがとうね、弾いてくれて。こうやって外人さんに機械取るのが好きね。こうやってね、あんま長いと嫌われるから短くしなさいって言われて。機械取るなんぼでも弾いとくからダメって。
お茶飲めた？うん、大丈夫だ。おいしい、おいしい。ほうかほうか。うん、飲める？あ、飲めるか。苦くない？大丈夫だ。結構好きだから。あ、大丈夫。うん。ダメ？うん、ほうかほうか。